野田さんなんですよ。野田さんいう人じゃん。違うだから、そんな名前やと思う、ね。マスクをかけてタオル巻いてある人。前田さんか。それ前田さんなんですよ。マスクをかけてタオル巻いて。先そうで飯食うでしょ。そしたら、すみませんけど、お昼の活動を決めていきたいと思います。今日火曜日ですので、朝から、料理グループが始まってますので、松本さんと福田さんと田代さんよかったですかね。料理グループです。今日天気いいんですけどね、散歩される方どうですか？